What's up guys? Blue Dreams Age でございます。皆様新年明けましておめでとうございます。2020年ですね、と今年もとますます飛躍していきたいなと思っておりますので、皆様応援の方よろしくお願いいたします。ですね、まず、今年一発目のビデオということで、やっぱりリクエストが多いことをやっていきたいなと思ってて、英語をどうやって学んだんですかっていうのをよく聞かれるんですよ。私は今、2010年に引っ越してきて、25の時に。で、2020年だから、今年で丸々10年か、ロサンゼルスに来て10年になります。で、ぶっちゃけ私の英語力はいい方だとは思います。自分がイメージしてたぐらい喋れるようになりたいなっていうぐらいには行きました。で、ちなみにここにワンコロがいるんだよ。かわいいね。そう、これがジンくんで、これが私のベイビーちゃんの東京です。せーはい。ちょっとね、日が出てきちゃってこう、日の当たりが変な感じだったから場所を変えました。はい。ブルノリ流、英語の勉強方法。すいません。ちょっとテンションおかしいでしょ。ほら、なんでかって言ったら、シラフだからだよ。はい、シラフなんですよ。いつもブリブリだから、このコンテンツは、タイマー関係なしで、喉もちゃんと潤してやっていくよ。ここにちゃんと書いたのがありますので、順を追ってやっていきましょう。はい。ですね、私が、最初に始めた勉強はやっぱり語学学校ですね。語学学校でもらうテキストブックでしっかりと勉強しました。文法をとりあえず勉強した。で、文法がわかればさ、あとはさ、単語を覚えて、それを文章にしていくだけだから、やっぱり正しい文法っていうのは大事かと思います。大体の文法を覚えたら次に単語になってきます。で、私が思うに、単語は覚えてれば覚えてるだけいいと思います。なぜかというと、さっきも言ったように正しい文法があって文章が作れれば最高なんだけど、でも文法が合ってなくても、結局単語が並べば文章って通じてしまうと思うんですよ。で、私はとりあえず相当な数の単語を紙に書いて単語帳を作りました。相当、多分ね、こんなんあったよ、マジで。なので、わかんない単語が教科書で出てくるとか、あとは歌を聞いててこの単語どういう意味なんだろうとか、そういうのをもう全部とりあえずもうバーって書き出しておくので、書き出さなくてもいいから、最近はなんて言っても携帯があるから、もう携帯に分かんない単語をペッペッペッって書いとけばいいんですよ。ネットで調べて言葉の意味をその単語帳に書いていくんです。で、私の単語帳をみんなに見せてみたいと思います。でですね、私が使ってたのはこういうやつです。ほい、本当にもう紙切れ、ノート切れ1枚みたいな感じ。まあこういうちっちゃい本当に受験の時に使った単語帳とかでもいいと思うよ。でも私ほら字がでかいからさ、字でかそうでしょ。字でかいんだよね。だから大きいのにしました。まず最初にこっちにその単語を書きます。これは appreciate と書いてありますね。appreciate わかりますか？感謝をするとかそういう意味なんだけど、ここにこの単語をまず書いて、裏にはその発音の仕方 appreciate、まあ appreciate。まあ、自分だからなんか教科、なんだろう、日本の教科書に書いてある、発音の仕方じゃなくていいんよ。例えばさ、ウォーターなんて言っても通じないから、水ね、ウォーター、ワーター、それをじゃあウォーターっていう固定概念がなくってワーターって聞いたらなんて自分で書くと思う？多分私はワーターって書くと思うんだよね。で、そのなんかワーターワーターなんかこういうこうなんていうの、イントネーションの上がり下がりとかもなんか自分で分かんなかったらこう印をつけたりとかして自分が分かればいいの。教科書で習う発音なんじゃなくて、自分が耳で聞いた発音を書いてください。そのちゃんとした発音を調べる時には appreciate って YouTube に入れるでしょ。で、その後に pronunciation って入れるの。それは発音って意味なんだけど、英語で pronunciation とかね。そうするとこれをちゃんと発音してくれるビデオに行きます。で、その後に言葉は、この言葉は動詞なのか名詞なのか形容詞なのか
ていうのを書いてあげます。アプリシエイトは動詞ですよっていう風に書いておいてあげると自分の中で後々整理がつきやすいと思います。でその下にこの意味を書いてあげます。良さ、なんか辞書で調べるとアプリシエイトの意味は良さがわかるとか進化を認めるとかそういう意味なんだけど、私が生活で使っていく中では感謝をするっていう意味なんですね。なんでここにまあ自分的な理解のこの意味とかを書いておくのもいいと思います。でその辞書でなんかね、日本語にあ、うん、英語にあって日本語にない言葉とかも全然いっぱいあるから、なんて言うんだろう、その言葉の真意がわからない場合には辞書でバーって調べたも意味をそのまま書いてもいいと思うけど、大体その意味が理解できてきたら自分なりの理解の言葉を下に書くのもいいと思うよ。で次がここにその言葉、この表に書いてある言葉の、例えばこれ appreciate は動詞だからここに動詞って書いてあるでしょ。でその言葉の違う言葉、変形した言葉を書いてあげるんです。で名詞だったら appreciationだったりとか、過去形だったら appreciated だったり、あとじゃあ形容詞になったらどうの言葉どういう風になるのか appreciated、 まあちょんちょんにしましたけど、これを書いてあげることによってこの一つの言葉を学んでいるけれども、この言葉が名詞になったら過去形になったら形容詞になったらどうなるのかっていうのも一緒に学べるから、この一個の言葉を覚えたらね、もう役立つよねっていう感じで、この紙をとりあえずわからない単語文全部書きます。でそれをもうひたすら覚えるしかない、覚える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 しかないや。そうなんだよ、覚えるしかないの。単語をすごいいっぱい覚えたら、次はですね、私がおすすめするのは英語のドラマ、好きなドラマを見つけるということです。ネットフリックスとかでこう何話もあるような自分の好きなアメリカのドラマ、英語を使ったドラマを見つけて、そこがまずスタートになります。映画じゃなくてドラマで英語を覚えた方がいい理由としては、日常会話が身につきますよね。こっちに来て英語を覚え学び始めて分かったけど、日本の英語の教科書に載ってる英語はカスだよカスカスなので、なんだろう、ま、その日常に生きる映画英語ではないなと思いました。英語の点数は良かった方だけど、でも英語、その教科書英語っていうのはやっぱ教科書英語でしかなくて、日常的にこう話す英語とはちょっと違うなっていうのがあるので、そのドラマを見ると日常的に出てくる会話がを聞くことができるのでおすすめだね。でその自分の好きなドラマを見つけたらですね、まずそのドラマを英語の字幕付きで見るんです。英語の字幕付きで、その時にわからない単語が出てきたらすべて書き出します。すべて書き出します。わからない単語すべてだよ。だからその1話、例えば30分のドラマを見終わるのに何時間とかかかるけど、いいの、だって勉強なんだもん。え、その単語聞いたことないってなったら、とりあえず一時停止してそれを書き出して、でそれをアプリで調べる。そうやってちょっとずつストーリーを理解していきます。ストーリーの構成を理解したら、次にですねそのドラマを字幕なしで見ます。でその頃にはもうそのドラマを字幕付きで何回も何回も何回も見てるから、あ、ここのフレーズは彼女はこう言ってるのねとか、あ、ここのフレーズは彼はこう言ってるのね、じゃああれは、あのフレーズは文字に書くとこう聞こえたけど耳で聞くとこうなんだっていうのがわかるんですよ。例えば、なんだろう、こっちで見てて、まあ、友達とかのさ英語がどんどんさこう上達していくのを見るけど、その知ってる単語の数が人より断然に少なくても、コミュニケーションを取れる人っていうのは友達もバンバンできるし、英語もすごい伸びていくんだよね。そのもし今どっか、国外に住んでて英語を使える環境にあるんだったら、正しい英語を使わなきゃいけないわけじゃないし、まあ、正しい英語を覚えるのが、ゴールではあるけれど、でも教科書通りのもう100点の文法じゃなきゃいけないわけじゃないし、なのでとりあえず物事を伝える力、知っている単語で物事を伝える力っていうのを伸ばしていった方がいいね。最後にまとめるとですね、まず英語の文法、大体の文法を覚える。
で正しい文法を一度入れてしまえばその後に役立つから正しい文法を覚える、まず1ね。でその後は単語をできるだけ覚える。わからない単語はすべて書き出してください。書き出さなくてもいいんだよ、携帯にすべて残してください。で今はアプリがあるんだから、そんなのうんこしてる時にでもね、あそうだ単語あったわって思って調べて書いときいいんだよね。でその後に自分で単語帳を作る。単語帳はとても大事だと思います。単語を制するものは英語を制する。第3は好きな英語のドラマを見つけて見まくるですね。で最初は字幕付きで見て、わからない単語を書き出して全て理解できるようになったら字幕をなくして、書くとこう発音するけど耳で聞くとこう聞こえるんだっていうのを自分で体感して、その後耳で聞いた英語をそのまま口から出せるように鏡を見てでもいいので練習をするって感じですね。あとは耳が慣れたら実際に使うのみですね。英語をもし使える環境にいるんだったらどんどん出てどんどん使って、失敗だっていっぱいするさ、いいんだよ失敗したって、失敗したって別に何も減らないから、もう失敗失敗失敗いっぱいして、でも使ったこともないのに正しい英語がここにずっと残ってるの、じゃやっぱ生きた英語っていうのは大事ですから、やっぱり使うっていうのは大事だと思います。もし英語を使える環境にいないっていう人がいるんだったら、とりあえず映画を見まくっても、とりあえず耳を超鳴らせておく。で耳を鳴らせておけばこっちに来た時にスッて意外と使えたりするから、英語がいいと思います。耳も大事だよ。今の時代携帯1個あれば本当に英語勉強できるんだからね、言い訳なんかしないで。お金かかんないしね、英語勉強するの。私は英語が喋れるようになって本当に良かったと思います。本当に良かった、超楽しいもん。なんかね、英語がこれくらいしか分からなかった時にこう人といろいろ話すのも楽しいけど、これくらい分かった時に深いその込み入った話とかをして相手のことを理解して、なんかあこれってなんか文化の違いなんだとか、これって宗教の違いなんだとか、自分の知らない世界をどんどんしているようになります。おすすめです。ということで今日のビデオはここまででございます。 Twitter と Instagram ほぼ毎日更新しておりますので、ぜひチェックしてください。あとですね、毎週金曜日に更新されているウィークリーラララさん掲載のマリファナのお話も更新しておりますので、チェックしてくださいね。ブルドリツアー、ブルードリームズのロサンゼルスディスペンサリーツアーというのも行っております。で、それは、ロサンゼルス市内のディスペンサリーを回って商品を見て回ったりとか、あとは CBD ショップに行ったりとか、最近お客様を気に入ってくださっているのはホールフーズとか、そういうオーガニック系のスーパーに立ち寄るんですね。結構楽しいんですよ。日本とはいろいろ違うものがあったりとか。で、面白いです。で、ツアー中はですね、まあ、大麻に関する質問とかにも答えたり、あとは、大麻について語ったりが多いですかね。そんなツアーになっております。インスタグラムかツイッターか、あとは E メールから直接連絡ください。詳細ご希望の方には詳細をお送りします。ということで Blue Dreams Age でした。またねー。